沈黙の捕食者、ヒョウ。広大な草原の中、影が横切った。音もなく、痕跡も残らなかった。ただ一対の明るい黄色の目が暗闇の中で光り、そしてまるで存在しなかったかのように消えた。ライオンでもチーターでもなかった。方向することも力を見せつける必要もなかった。しかしこの地に住むすべての生き物はその影を知っていた。その静かで力強い存在を知っていた。アフリカヒョウ、カモフラージュの達人、孤高のハンター、そして究極のサバイバル術の体現者。群れも血縁も必要としない。完全な静寂の中で、ヒョウは生と死の間に見えない境界線を引いていた。一歩一歩が戦術であり、一撃一撃が終わりを告げる。誰もそれを見ることはなかったが、それは常にそこに存在していた。サバンナの亡霊のように、自然の最古の秘密を静かに守っていた。彼女の名前はシルハ。彼女が生まれた野生動物保護区、タンザニアのシルハ地区、セレンゲティの端にある野生の地にちなんで名付けられました。シルハは伝説でも支配者でもありません。まばらな木々や頭ほどの高さの茂みに隠れて暮らす数百頭のヒョウの一頭に過ぎません。しかし彼女はこの種族を象徴する全てを備えています。沈黙、柔軟性、そして常に見守り、常に待ち続ける獰猛な精神です。シルハは成熟したメスのヒョウで、まさに人生の絶頂期にあります。淡い黄色の毛皮に黒い花が散りばめられ、美しいだけでなく、自然が作り出した最も完璧なカモフラージュでもあります。そのおかげで、彼女は獲物からわずか数歩の距離まで近づいても、気づかれることなく立つことができます。シルハの目は深い黄色でした。殺し屋の冷たい目ではなく、沈黙の中で、待ちながら、計算しながら世界を見ることを学んだ目でした。アフリカのサバンナの薄れゆく夕暮れの光の中で、まばらなアカシアの木々の間から差し込む日差しが、雨季を待つ乾いた草原を黄金色に染めていた。
穏やかな風が吹き、誇りと腐葉土の刺激臭を運んでくる。暑い一日が過ぎ、すべてが休息しているように見えたが、その静寂の層の下には、静かに追跡が始まっていた。低い茂みの陰で、成熟したメスのヒョウ、シルハがじっと横たわっていた。全身が地面に押し付けられ、まるで黄金色の土に溶け込むようだった。しかし、半開きのその目は休んでいなかった。鋭く、空間のわずかな動きを常に監視していた。まるで狩りのために精密にプログラムされた生物レーダーのようだった。約70メートル離れたところでは、メスのインパラの群れがのんびりと草を汲んでいた。不意をつかれたのは致命的なミスだった。多くの種が捕食者を避ける茂みの端で、シルハは隠密行動の達人だった。今日は群れで狩りをしない。援軍もいないのだ。忍びより飛びかかることはすべて生き残るための賭けだ。小さなミス、折れた枝、一歩間違え、風向きの変化が食料を失い、ひいては数日間の飢えを意味するかもしれない。シルハは動き始めた。一歩一歩は驚くほどゆっくりだった。1分間にわずか数歩、ほとんど音も立てない。風に逆らって這うように進み、自分の匂いを嗅ぎつけられないようにした。背の高い草が縞模様の体をかろうじて覆っているだけで、何百万年もの進化の過程で本能が備えた待ち伏せ攻撃には最適だった。距離はわずか25メートルに縮まった。シルハは立ち止まった。空間は糸のように張り詰めていた。ほんの数秒。跳躍するたびに距離は大幅に縮まった。最後の駆け出しで、二人の体は地面に転がり落ちた。方向も、警告もなかった。ただ静寂と、致命的な正確さだけがあった。シルハの歯は、物の首に食い込んだ。強く、しっかりとした噛みつきの圧力が、不運な霊陽のあらゆる音をかき消した。嵐は過ぎ去った。静寂が戻った。シルハは立ち上がり、静かに周囲を見渡した。ハイエナもライオンも人間もいない。だが、
彼は知っていた。この勝利はまだ終わっていない。サバンナでは獲物を仕留めるだけでは戦いの半分に過ぎない。より強い捕食者から身を守るというもう一つの過酷な戦いもまた同じくらい過酷だった。ヒョウはライオンやハイエナには逆らえない。しかしヒョウには他の動物にはない何かがあった。俊敏さと卓越した木登りの技術だ。シルハはインパラの首をつかみ、肩と前足を使ってアカシアの大木の根元まで引きずっていった。枝は水平に3メートルほど伸びていた。シルハは驚異的な力で、わずか数分で獲物を木のてっぺんまで引きずり上げた。そこは絶対に安全で、死体泥棒の手が届かない場所だった。ああ、枝の上で、シルハは涼しい木陰で、そびえ立つ葉を風がざわめかせる中、演を始めた。ヒョウを他の動物と違うのは、その力や速さではありません。縄張り争いの能力でも、響き渡る方向でもありません。それは、姿を消す能力です。誰にも存在を知られずに生き続ける能力です。死があらゆる場所に潜む自然界では、強いものが必ずしも長く生きるとは限りません。隠れる術を知っている者が、最後まで生き残るのです。しかし、シルハは地上を支配するだけではありません。彼女は3次元、つまり空の芸術家です。驚異的な登攀能力を持つヒョウは、高い木にも数秒で登ることができます。枝は休息や観察の場となり、ライオンやハイエナ、ジャッカルといった大型動物の貪欲な手から獲物を隠す場所にもなります。それは他の者の手の届かない場所。シルハがずっとそうであったように、一人で静かに食事をする場所です。早朝、草の上にはまだ露が残り、小鳥が羽ばたく音がはっきりと聞こえるほど静かな空間です。茂みの中で、シルハはじっと横たわり、群れから離れたばかりの若い霊羊の一挙手一投足を目で追っています。まさに黄金の瞬間です。風もなく、音もなく、誰にも気づかれません。まるで譲から放たれた矢のように早く跳躍します。縞模様の毛皮の下の筋肉が完璧に動きます。数秒後、霊羊は首に致命的な噛みつきを受け、倒れます。シルハは方向しません。彼女はただ荒く息を吐き、獲物を静かに抱きしめ、
見慣れた安全な場所である木へと死骸を引きずり始めた。しかし今回は彼女は一人ではなかった。遠くから甲高い金切り声が聞こえ、そしてまた別の声が聞こえた。小さく素早い影が近づいてきた。それはアフリカのリカオンだった。大型で戦術的に群れをなす猟犬で、血の匂いを嗅ぎ分けるのが特に得意だった。シルハは立ち止まり、音の方へ視線を走らせた。風向きが変わった。彼女は悟った。血の匂いと自分の匂いが嗅ぎつけられたのだ。最初の3匹のリカオンが矢のように突進してきた。彼らはためらわず、恐れもしなかった。数で勝負すれば、自分たちが有利だと分かっていたからだ。ヒョウは単独行動のハンターで、数の勝負では勝ち目はない。シルハは小さくうなった。珍しく、威嚇するためではなく、警告するために。しかし、犬たちは後退しなかった。彼らは旋回し、チリチリになり、距離を縮めてきた。彼女には時間がなかった。獲物を木の上に引き上げることができなかった。一人で群れと戦うこともできなかった。シルハは一瞬の隙をついて、獲物を離し、近くの木に飛び乗ることを決意した。彼女は生きることを選んだのだ。木の下で、肉が引き裂かれる音が響き渡った。野犬たちが一切れ一切れの肉を奪い合い、狂乱の戦いを繰り広げていた。招かれざる縁だったが、誰もそれを止めることはできなかった。高い枝の間で、シルハはじっと横たわっていた。荒い息をしながら、彼女の目には後悔の色が浮かんでいたのではなく、受け入れの色が浮かんでいた。この世では、最高のものが必ずしも最終的な賞を勝ち取るとは限らない。そして、ヒョウは誰よりもそれを理解していた。サバンナでの生活は、方向ではなく、目に見えない匂いを運ぶそよ風から始まる。それはメスのヒョウが発情期の到来を告げる静かな合図なのだ。シルハは、他のパンサーラ、パルドゥス、パンセラパドアスの成獣のメスたちと同じように、木の幹や岩、そして歩く道すべてに匂いを残す。音もなく、人目も気にしない。しかし、十分に注意深いものなら、新しい命が生まれるのを待っていることに気づくだろう。遠く離れた縄張りから、オスのヒョウが合図を受け取る。匂いを頼りに境界線を越え、かすかなうなり声さえも攻撃の兆候だと察知する警戒心を持って近づく。ヒョウはライオンのように求愛戦を繰り広げない。ここでは、メスが決める。シルハもそのことをよく知っている。彼女は安全だと感じ、オスが威嚇したり攻撃的になったりしない場合にのみ、交尾を受け入れる。交尾は成功すれば数日間続き、何十回も繰り返される。短く、静かに、そして何の決意もなく。
そしてオスは、まるでそこにいなかったかのように去っていく。そしてシルハは、一人で、狩り、隠れ、移動という昔ながらのサイクルを続ける。しかし今回は、生命の芽が彼女の体内で芽吹いている。ミコゼ後、雨が降った夜の静かな朝、見知らぬ土地の真ん中にある人目立たない木の下で、3匹の小さな生き物が生まれた。目はまだ開かず、耳も聞こえず、体はぐったりとしていて、完全に母親に頼っている。喜びの声も聞こえず、助けもいない。シルハだけがいて、母性本能は彼女の血に刻まれている。最初の数日は生死を分ける時期だ。シルハはほとんど巣を離れない。彼女は断食し、小さな獲物を狩るために数時間だけ巣を離れる。自分の食料と乳を生産するのに十分だが、危険すぎない程度に。巣を離れるたびに、それは賭けだ。彼女が遅く戻るたびに、小ヒョウはハイエナ、ヘビ、ハゲワシ、あるいは他のオスヒョウの魔の手の中に消えてしまうかもしれない。小ヒョウが目を開き、這うことを覚え始めると、シルハは一歩一歩教え始める。彼女は言葉を発する必要はない。生き残るための教訓は、行動によって伝授される。向かい風の中でじっと横たわり、地面すれすれを這い、暗闇の中で観察する。狩りが成功するたびに、彼女は彼らに匂いを嗅がせ、失敗するたびに思い出させる。それは単なる保護ではなく、準備なのだ。授乳期間は18ヶ月、あるいは24ヶ月にも及びます。その間、シルハは子熊たちから離れません。巣を移動するたびに、乾いた草の葉のように軽く、一匹一匹を口にくわえました。異様な物音を聞くたびに、危険を察知し、小さな生き物たちを守るために全力を尽くす覚悟でした。静かな午後、暑さが和らぎ、木々の影がひび割れた地面に広がる頃、シルハは巣を離れ、狩りに出かけました。子熊たちは成長し、はったり隠れたりできるようになりましたが、まだ身を守るには力不足でした。シルハは自分の栄養だけでなく、減り続ける乳を維持するためにも、餌が必要でした。旅はいつもより長くかかりました。獲物に近づくのが難しく、シルハはさらに遠くまで行かなければなりませんでした。小さなカモシカの死骸を抱えて戻ってきたシルハは、目の前の光景に思わず立ち止まりました。巣は荒らされていました。3匹のうち2匹が姿を消していたのです。ただ1頭の子ライオンが息を切らして横たわっていた。体中傷だらけで呼吸は荒かった。地面にはスライオンの独特の匂いが漂っていた。
方向も慌てた様子もなかった。ただ目つきが変わっていた。3日後の夜明け、シルハは森の端で小さなライオンの群れに近づいた。そこは一頭のメスライオンが子ライオンたちを残して狩りに出かけた場所だった。ちょうどその時、風向きが変わった。シルハは低い茨の茂みに隠れながら静かに近づき、ゆっくりと背景に消えていった。生後数週間の子ライオンが一頭、地面に横たわって眠っていた。呼吸に合わせて腹が上下していた。シルハはためらわなかった。電光石火の突撃。叫び声も抵抗もなかった。すべては数秒で終わった。本来隠遁生活を送るヒョウは、今回は餌を求めて狩りに来たのではなかった。今回は恩返しをするために来たのだ。数時間後、シルハは巣に戻った。残っていた子ライオンは死んでいた。葬儀は行われなかった。後悔などない。まるで存在しなかったかのように、静かに茂みの中に消えていくシルエットだけが残る。野生に正義など存在しない。あるのは結果だけだ。そして時として影に潜むヒョウは一見安定しているように見える食物連鎖に深い爪痕を残す。セレンゲティ朝日が黄金色の草を貫き、一陣の風が支配者たちの激しい叫びを運ぶ場所。ここでは全ての生命は残酷な法則によってバランスが取られています。最も強い者だけが生き残る権利を持ちます。ここから彼らの血と汗と生存本能が織りなす困難な旅が始まります。これは単なるライオンの物語ではなく、生と死が絡み合う自然の叙事詩であり、すべての方向が大草原の王が誕生したという否定できない宣言である。草原の王になるための旅。光がほとんど届かない森の片隅で、母ライオンが乾いた草の上に横たわり、出産の疲れた旅の後で体が震えている。その隣には、当の生まれたばかりのライオンの子がいました。ライオンの子は目が閉じていて、体が小さくて弱い状態で生まれます。彼らは自らを養うことも、自らを守ることもできません。彼らが持っているのは、小さな斑点のある薄い毛皮だけです。これは、密生した草の中に隠れるのに役立つカモフラージュ機能です。最初の数週間は、母ライオンは群れから離れなければなりません。
これは子熊を外部の危険から守るためだけでなく、群れの中のオス熊の注目を避けるためでもあります。大人のオスは、自分の子が自分の子でないと分かったら、ためらわずに殺します。メスライオンが隠れている場所からそう遠くないところで、ハイエナが初乳の匂いを嗅いでいました。その目は暗闇の中で光り、一歩一歩はゆっくりだが計算高く進んでいた。母ライオンは鋭い本能ですぐに危険を察知しました。ハイエナが茂みに頭を突っ込んだ時、母ライオンは恐ろしい速さで突進しました。その轟音は辺り一面に響き渡り、捕食者は逃げ出した。これは子熊にとって最初の教訓です。セレンゲティでの生活は気の弱い人には向いていません。母ライオンは最初の数週間は子ライオンからほとんど離れません。あらゆる瞬間に、あらゆる音、あらゆる動きに注意を払わなければなりません。その目は常に周囲を監視しており、子を守るためにどんな戦いにも突入する準備ができています。しかし、セレンゲティでは常に危険が潜んでいます。そして、これは課題のほんの始まりに過ぎません。生後6週間でライオンの子は巣穴を出て母親と一緒に群れに戻れる年齢になります。これは大人への旅路における重要な節目であり、初めて彼らの目の前に広大な世界が開けるのです。ライオンの群れは保護の場であるだけでなく、子ライオンの最初の群れの集まりでもあります。群れの中の生態のメスはそれぞれ乳母の役割を果たします。彼らは子熊たちにお互いを認識する方法、うなり声や縄張りのサインを理解する方法を優しく教えます。子熊たちは生まれつき好奇心が強いので、周囲を探検し始めました。彼らはつまずいて地面に転がりましたが、その目は興奮に満ちていました。ある朝、群れが川のほとりで休んでいると、小さなカモシカの群れが狩猟場に近づいてきました。成長のメスはすぐにチリチリになり、狩りの体型を形成した。好奇心から不器用な赤ちゃんが母親の後を追って走りました。小さな足が不安定で、地面に大きな音を立てていました。カモシカの群れは驚いて逃げ去った。母ライオンは叱る代わりに、子ライオンを優しく群れのところへ連れて帰りました。これは、草原では全ての行動を慎重に計算しなければならないということを彼らが理解するための最初の教訓でした。
全てのライオンの子が群れに簡単に適応できるわけではありません。大人から無視されたり怒鳴られたりすることも多いです。これは忍耐と適応力が生き残るために不可欠であることを自然が教える方法です。若者たちは毎日少しずつ学び、小さいながらも意味のある一歩を踏み出し、これからの大人になるという困難な旅路に備えています。セレンゲティに夜が明けると、ライオンたちは目を覚ましました。今日は普通の朝ではありません。何日も飢えに苦しんだ後、群れはより大きな目標、つまり近くで草を汲む野生のバッファローの大群に狙いを定めることにしました。野生の水牛は体重が最大 700kg にもなり、簡単に獲物になることはありません。彼らは力強く、鋭い角を持ち、常に群れをなして行動します。しかしライオンにとって、それは協調性と狩猟技術の最大の試練なのです。群れの大人のメスたちは、遠くからバッファローの群れを観察し始めました。彼らは攻撃を急ぐつもりはない。その代わりに、それぞれが茂みの中を静かに移動し、音を立てずに距離を縮めていきました。後ろでは赤いライオンたちも狩りの様子を見守っていました。これは、狩りは力だけでなく、忍耐と計算の技術にも基づいていることを理解するための最初の実践的なレッスンです。メスライオンが立ち止まり、鋭い目で群れの端にいる年老いたバッファローを見つめた。これは理想的なターゲットです。大きくて動きが遅く、群れが逃げる時に取り残される可能性が最も高いものでもあります。残りのライオンたちは鎌からの合図を理解した。それぞれの個体が動き始め、バッファローの群れの周りに円を描きました。彼らはゆっくりとした足取りで距離を縮め、高い集中力を保ちながらも何の気配も見せなかった。メスライオンが先頭に立って茂みから飛び出し、バッファローの群れをパニックに陥れた。水牛たちは四方八方に走り回り、蹄の音を立てて大混乱の様相を呈していた。ライオンの群れはすぐに彼らの標的、つまり遅れている年老いたバッファローに焦点を合わせました。母ライオンは飛び上がってバッファローの背中に爪を立て、群れの他のライオンたちも突進して獲物の足や首に噛みついた。バッファローは全力を尽くしてライオンを背中から投げ落とし、激しく反撃しました。しかし、ライオンたちの強調した努力により、少しずつ弱っていった。一方、騒音に興奮した若いライオンは、自分の力を試すことにしました。それは、通り過ぎていた別の小さな水牛を狙ったのです。しかし、経験不足とスピード不足のため、水牛の強烈な蹴りですぐに投げ飛ばされてしまいました。母ライオンはすぐに駆け寄り、子ライオンを守っただけでなく、急ぐと命を失うこともあるということを思い起こさせました。これは、狩りは力だけでなく、協調性と正確さも必要であることを若いライオンが理解するための最初の実践的なレッスンです。年老いたバッファローは、その力と努力にもかかわらず、ライオンたちの完璧な連携についに抵抗することができなかった。
一頭のメスライオンが彼女の首を噛み、他のライオンは彼女の足を掴んで屈服するよう強要した。バッファローが倒れると、ライオンの方向が緊張した雰囲気を打ち破った。これは勝利の音であるだけでなく、子熊たちに分け与えるよう呼びかける合図でもあります。ライオンたちはすぐに戦利品の周りに集まりました。子熊たちは狩りに直接関わることはないが、狩りを楽しむために近くに近づくことが許されている。彼らは母親の厳しい監視の下で、獲物の扱い方を学びながら、肉を噛んだり引き裂いたりします。若いライオンにとって、これは豪華な食事であるだけでなく、強力な獲物に直面した時の協調性、忍耐、さらには危険に対する対処法を学ぶ貴重な教訓でもあります。ライオンはサバンナを支配していますが、内外からの挑戦者からの脅威から逃れることはできません。ある静かなサバンナの夜、ライオンたちがたっぷりと食事をした後眠っていると、ハイエナの長い遠吠えが暗闇に響き渡りました。その鋭い音は危険の合図であるだけでなく、挑戦の合図でもありました。20頭以上のハイエナの群れが、食事の残り肉の匂いに刺激されて近づいてきた。圧倒的な数があったため、彼らはライオンを恐れませんでした。彼らにとって、これは狩りをせずに食べ物を手に入れるチャンスなのです。ライオンの群れのアルファオスは危険を察知して立ち上がり、惜しい方向を上げました。しかしハイエナは、大胆さと忍耐力で前進し続けました。戦いは、生き残ったカモシカの残骸を狙ってハイエナが突進してきたことから始まった。すぐに母ライオンが飛びかかり、鋭い爪で挑戦者に深く食い込み、ハイエナを退却させました。しかし、ハイエナは決して単独で行動することはありません。彼らはライオンの群れの間の隙間を狙って素早く包囲しました。群れから離れた子熊は絶好のターゲットとなります。ハイエナは突進したが、間に合うように母ライオンが現れた。正確な一撃で先頭のハイエナを倒し、群れ全体を退却させました。勝利にもかかわらず、ライオンたちは負傷しなかったわけではない。アルファオスは片方の耳をもぎ取られ、メスライオンの肩には深い傷跡があった。しかし、若い子熊たちにとって、これは強さは筋肉からだけではなく団結からも生まれるということを理解する最初のレッスンです。若いオスライオンは2から3歳になると群れから去らなければなりません。これは自然の法則であるだけでなく、彼らが新しい領土や群れを見つける旅を始める手段でもあります。若いオスライオンは母親と群れの保護から離れ、困難に満ちた世界へと足を踏み入れます。彼らは自分で狩りをし、飢えや渇きに耐え、より大きな捕食動物を避けなければなりません。その旅の間、若いオスたちは生き残る可能性を高めるために、しばしば一緒に行動し、小さな群れを形成します。
若いオスライオンの群れは一緒に狩りをし、群れの支配権を握ろうと他の優位なオスライオンに挑戦することがあります。数ヶ月の放浪の後、力強い若いオスのライオンが生まれたサバンナに戻ってきました。しかし、今度はもう赤ちゃんではなかった。アルファオスを前に、それは力強い方向を上げました。それは否定できない挑戦でした。2頭の巨大な獣の間で戦いが勃発した。爪がぶつかり合おうと、力強い噛みつきが草原の隅々まで震わせた。最終的に、正確かつ決定的な攻撃の末、若いオスライオンが勝利しました。年老いたオスライオンは追い出され、ライオンたちは新しい王を受け入れました。響き渡る雄たけびとともに、若いオスは自らの力を宣言し、新たな時代の到来を告げた。生命の循環が決して止まらない場所。新しい王が王位につきましたが、群れを守り、困難に立ち向かう責任は始まったばかりです。一方、新たなライオンの子が生まれ、群れに新たな希望と活力をもたらしました。セレンゲティは、その厳しさと野生の美しさを兼ね備え、生と死の無限の物語が綴られる場所です。それぞれの方向は、たとえ人生は短いとしても、ライオンの精神と強さは永遠に生き続けることを思い出させてくれます。